安全車が閉まります。ご注意ください。
駅あたりから空で334号博多に発車をいたします。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。11番乗り場から燕334号博多行きが発車いたします。次は仙台に停まります。安全高い閉まります。ご注意ください。12番乗り場、036